ルノのアミちゃんモノマネ。はい、私はやっぱすいません、ごめんなさい。はい、2人で私たちを咲かせてくれてるじゃないですか。谷本あみちゃん。はーい。あみ何番がいい9番いきます。手拍子。ちょっと待って。9番ね。手拍ルノのおかげでアミちゃんがくしゃみ大きいの知ったよ。